上泉連合太鼓台です。平成6年に再建され今年で26年目。飾り替えもゆっくりとご覧ください。スサノオノミコトのオロチ退治、陽明門などを配しまして立体感があります。とても重厚感のある姿、愛媛三三物語の成功を願って天高く舞い上げたい、差し上げたい、そんな思いでやってまいりました。天幕は朝日天幕、ちょっと光沢があるようなそんな感じがいたします。そして朝日天幕に上泉カラーであります紫のカラーが入っている非常に特徴的な天幕、一番上の紅白の幕のことです。さあ紫の発表、紫の発表を身まといまして、おっと上泉もすでにタイヤを外しております。重さ 2.5 トンがすでに書き手の全型に押しかかっているというところ、タイヤを外して本気を見せております上泉。さあ下ろしました、太鼓台をここからどんな風に見せていくのか。 2.5 トンが持ち上がってまいります。下もちょっと赤みのあるそんな房の色のような気がいたします。太鼓台すべて違いますのでね、この辺りもどうぞ見比べていただければと思いますが、さあ太鼓を外しまして今書き手がしゃがんでおります。 2.5 トンを今から差し上げようというところ。発表身にまとって上泉カラーでもあります紫が非常に美しい飾り幕の佐野のみことのおろち退治のこの金糸の色味も美しいです。
の中の風光る春の日差しの暖かいところを集めたいと思いますが、真っ青な青空、そしてこの九州が楽しいぐらいに輝いています。小泉連合タイムの皆さん、ゆっくりと進んでまいります。どうも進行方向を上げてください。見事な差し上げ、連続差し上げを見せてくれました。どうしたどうした、やるんですか、もっと大丈夫か。進んでいきます。上泉連合タイム台、ゆっくりと前進してまいります。さあ、そしてここからは世界は最上祭りへと、伊勢音頭が聞こえてきました。西条のお祭りでございます。西条の祭り。